はい、どうも、浦先生。今日はですね、こちらのクンティス様から出ているスクリーンバーライト L206 Pro をですね、開封レビューしていきたいと思います。クンティス様のですね、バーライト、実は以前にもレビューさせていただいたことがありまして、その時はプロがついていない L206 っていう無印のね、バーライトだったんですけれども、こちらのモデルはそこからプロになりまして、こういったですね、ワイヤレスのリモコンがね、付属するモデルになっております。さらに便利になったというところで非常に楽しみにしておりました。では、早速ね、開封していきたいと思います。これが今回のリモコンですね。結構シンプルな作りですね。ここボタンを押すことによってオンオフができて、ここのダイヤルとここのダイヤルで色温度と光量をね調整するっていう仕組みになっているみたいです。めっちゃいいな、このリモコン。で、あとはケーブルと挟む幅をね調整するためのアタッチメントと取扱説明書ですね。本体がかなりいい感じ。正直見た目の感じとかは無印のモデルとそんなに変わってなさそうですね。ここのボタンがですねなくなってますね。操作が全部こっちのリモコンで実施するので、本体の方のタッチパネルは省略されてますね。ここである程度の幅のモニターであれば、ここで挟むだけでですね設置することができますし、結構分厚いモニターだとしてもこことね、ここの重りで引っ掛けて使うことができます。ここにですね少し幅が追加されていて、これによって湾曲モニターもですねちゃんと対応できるようにアップグレードされているというものみたいです。で、ちょっと個人的に嬉しかったのが、もう箱に入ってる時点でちゃんとねアタッチメントと本体がくっついていて、カチッとはめる必要がないんでね、そこはいい感じですね。前回の L206 の無印の方はね自分で組み立てなきゃいけなかったんですけど、ここのねアタッチメントがすごく硬くて、バーライト本体をね設置するのにすごく苦戦したので、これは単純にもう完成品がついてきて嬉しいなという感じです。はい。でね、リモコンについてはここパチッと押すとですね蓋が外れるようになっていて、単4電池をね2本入れて動かすことができます。この蓋がね磁石になっていて、個人的にはこの作りすごくいいなと思いました。電池交換めっちゃしやすいわ。で、旧モデル、こちらがですね前回レビューしたクンティスの L206 と L206 Pro、 ちょっと違いをね見ていきたいと思います。幅はね51センチで変わらずではあるんですけど、このさっき言った通り、このトップのねインターフェースがリモコンになったことによってなくなってますね。無印のモデルはここにねタッチパネルのボタンがあって、ここで調光したり電源オンオフをしておりました。 USB Type-C の接続っていうのは変わらないですね。で、ここの大きく変わったのがやっぱここですね。このアタッチメントの部分、ここがだいぶ変わってまして、もともとが後ろ側の方が少し分厚くなってたんですけど、プロモデルは逆ですね。前の方向が少し厚みがあって、なのでモニターから少しせり出てる感じでバーライトが設置できる、そんな感じになってますね。で、あと後ろのこの重りというか支える部分も一回り大きくなってて、かなり安定感出せるようになってるのかなと思います。若干バーライト本体のデザインも少し変わってますね。こっちが無印、こっちがプロなんですけど、少し丸まってた端っこがですねよりシンプルなデザインに変わってますね。はい、こういったような違いがあります。ちょっと早速ね取り付けてみましょう。はい、ということで206 Pro をね設置してみました。
さっきちょっとね、長さはそんな変わんないって言ったんですけど、ごめんなさい。正確にはですね、無印の L206 はですね、52センチ。で、今回の L206 Pro がですね、51センチとなっていまして、若干ですね、横幅が短くなっているというものになります。で、設置してみた感じなんですけど、やっぱりですね、この無印タイプに比べて、若干ライトがね、手前にせり出てきている感じになっていて、少し光る場所がね、手前になっているかなという感じです。で、このリモコンがですね、どんな反応をするかっていうところを試していきたいと思います。まずオンオフが、ここのね、ボタンをポチッと押すとオフ。もう一回押すとオンという感じでございまして、ワンテンポだけ遅いんですけど、まあ十分ちゃんと反応してくれてるかなといった感じです。このコントローラーのこちら側をくるくる回すことによって色温度を変更することができまして、こんな感じで調整することができます。最大3000ケルビンから6500ケルビンまで色をね、変えることができまして、かなり自由度が高いかなと思います。調光自体はこちらの下の部分でくるくる回せば、今これが最大の明るさで、これを回していけばちょっとずつ暗くすることができるというものになります。ただ、思ったのが、ここの調光のね、段階がありすぎて、だいぶ回さないと暗くできないんでね。これはね、もうちょっとだけざっくり調光でもよかったかなと個人的には思います。めっちゃ回さなきゃいけないわ、ここ。まあでもね、ここで調光できるのやっぱ嬉しいですね。見た感じは無印モデルと明るさはそんなに変化はなさそうですね。まあどっちも明るいんで十分手元はね明るくしてくれるとは思います。これがめっちゃいいわ。なんか意味もなく触っていたくなる感じですね。質感がすごくねいいと思います。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回はですね、クンティス様からご提供いただきまして、スクリーンバーライト L206 Pro をですね、レビューさせていただきました。前回のね、206無印もですね、すごくいいバーライトでして愛用してたんですけれども、やっぱね、このリモコンがあることによっての利便性がね、すごい向上しますね。手元でやっぱいろいろといじれてオンオフできるっていうのは、ちょっとした動作ではあるんですけど、毎日やっぱねオンオフするんで、このリモコン付きのモデルをね買うに全然値するんじゃないかなと思っております。で、このクンティス様から出ているバーライトがですね、値段がだいたい約8000円ちょっと、セールとかしてると7000円台とかでね買うことができる、かなりコスパのいいバーライトになっていまして、同じようなこのリモコン付きのねバーライト、他のメーカーさんとかで買うと2万円ぐらいしたりとかねするんでね、そういったことを考えるとクオリティもねなかなか良くて、このリモコンのビルドクオリティもすごいいいですし、かなりコスパのいいねモニターライトになってるんじゃないかなと思います。概要欄にね商品ページとか貼っておきますので、もしよければですねこちらも覗いてみていただければと思います。ということで今回はですねスクリーンバーライトのご紹介でございました。こんな感じにねデスク周りのガジェットだったり、あとは撮影機材とかねレビューをさせていただいているチャンネルでございます。もしよければチャンネル登録高評価もよろしくお願いいたします。また、コメントもいただけるとすごくモチベーションになりますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。ということで、今回の動画はこの辺で、また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。